それではディーンのマイラブという曲を、これもリクエストいただいたんで、解説していきます。で、デモ演奏は、ピアノがまず A メロ B メロかな、 A メロだけか、 A メロがピアノでずっと入ってるんですけど、その部分まあ一応ギターは入ってないんですけど、本当なら適当にギターを入れときましたということで、まあそのコードを解説も何もないですが、コード普通にまあまあこういう感じでアルペジオで弾いてたんですけど、まあ最初 C、 これはローコードを、まあこのハイコードでもいいし、普通のあのローコードの C でもいいです。でまあベース音だけC で D、 まあこれハイコードの5弦ルートの C のね、ベース音が変わって C on D で B マイナー、 E A マイナーで次、D on F シャープ、 D の上に F シャープ親指で6弦の2を押さえてで G7、まあこんな感じでずっとやってたんですけど、ギターが入ります。ということで、歪んだ音でパワーコードでやっていくような、バッキングが入りますと。
からギターソロが、まあ、頭でやったやつが入ってきます。でまず結構まあこのギターソロもちょっと早いところもあるんですけど、割と覚えやすいんじゃないかと、まあチョーキングで持っていくような曲ですね。まあこのこういう曲、ゆっくりした曲っていうかバラード調のやつっていうのは、まあやっぱりチョーキングの頂点をきちんと音程がずれないように合わすみたいな。こういう感じだとね、なんかちゃんと音程が合ってないと変なんで、まあやっぱり。きちんと音程を合わせていい感じで、で難しいところがこの次の、この次がこの上げてでダウン、チョークダウンで、この次はねこうやって、これはちょっと難しいかも。まあフルピッキングで3弦の15、17をダウンアップで、また下の2弦の15、16、15、16、18、16、18かな、15、16、15、16、18、16、18、はい、でその次もまたダウンでいけますね。15、16、17、18、1弦、まあこれ全部ダウンから入ってます。あ、違うわ、3弦と2弦がダウンから入って1弦だけアップで入っとんだよね。まあ全部オルタネイトで結構弾きやすいと思う。こういう感じですね。でこのままここで注意するっていうか、まあ3弦の17から14へ、このスライドするときに14できちっと止めるっていう感じですかね。こういう感じで、わかりますか？で最後この21をこういう感じ、こういうニュアンスを大事に弾いてもらうと、上げてでちょっと下げて、これでもう一回上げてで今度下までちゃんと下げてでまた上げる。で、15へスライドやね。で14へプリングして2弦の15から10へ、これもスライドをちゃんと10で止める。こういう感じです。でまああとはずっとまた一緒のような図法が入って、最後こういうのが入ってきます。まあこれも2弦の18をチョーキングして1弦18で2弦の18をチョークダウンみたいな。だけどこれも別に上げてこのまあ中指あたりで、右手の中指あたりでこの19やね、19を押さえて離すみたいな、19じゃない21か、これでもいいです。
また D で D シャープ、ほんで Dm7 のフラット5で、5弦32で6弦3が入って、この次にみたいな、これ結構難しいです。2弦の16へスライドできたで、1弦の15へスライドで、今度18へスライドで、20を2回いくみたいな、これちょっとこうちゃんと止めないと、15で止める、18で止める、今度22っていう感じで、ちゃんと止めないとこうあのこう間違えてしまうとね、ダメなんで。ということで最後まあ D シャープ、 D シャープの音、あ、 D シャープの音 F や D マイナー、 G の音 B、 C マイナー、 F、 それで B フラット、フラットというか、まあ、A シャープって書きました、 A シャープで、っていう感じで以上になります。